どうした？まるで幽霊でも見たような顔だ。僕そっくりの幽霊を見たって。それなら、その幽霊は僕かもしれないな。僕をエデンに住み着いた勇気と呼ぶ者もいる。この世のものではないと。真相は僕がただ神出鬼没なだけ。そんなところだ。安心するといい。僕は幽霊じゃない。このエデンにちゃんと実在しているよ。君のような迷い子を導くためにね。君はハッカーの証であるプログラムデジモンキャプチャーを手に入れたばかり。いわばハッカーの雛鳥だ。ここにはさまざまな目的を持ったハッカーがいる。セキュリティホールを見つけて報告する義賊的なもの。他人の財産や個人情報を狙い、アカウント本当にいろいろだ。君はどんなハッカーになりたい？その様子だと雛鳥どころかまだ卵から帰ってもいないようだ。ハッカーを目指すか他の何者かになるか、それは君の自由さ。だが経緯はどうあれ、君はハッカーに興味を抱いてここまで来て、その結果デジモンキャプチャーを手にした。そうだろ？だったら試してみるといい。デジモンと呼ばれるプログラムの驚くべき力。それでいい。では未来のハッカーの誕生を祝して、君に記念すべき1体目のデジモンを進呈しよう。ほら、君の後ろにいるあれがデジモンプログラムだ。
せっかく用意したデジモンに逃げられてしまったな。もうデジモンならいくらでもいる。すぐに代わりを見つけよう。少し待っていてくれ。しかし驚いたよ。このエリアにあんな強力なデジモンが出現するとはね。程度の低いハッカーが悪ふざけて話したか、あるいは僕に敵対する者の仕業かもしれない。ん？追いかける？あの強力なデジモンが欲しいのか？いや、あれはまだ君の手には負えない。やめておけ。なんだって、君は追われたデジモンを気にしているのか？物好きだな。だがそれこそ放っておくべきだ。単なるプログラム同士の小競り合いに首を突っ込んで怪我でもしたら君がバカを見るだけだからね。君がそう決めたなら好きにするといい。後を追うなりなんなりね。まったく、とんでもない卵だな。デジタルモンスターに丸腰で挑むつもりか？本当に物好きだよ、君は。いや、ただのお人よしか？奇遇だな。僕もそれなりに物好きで、お人よしなんだ。特別に力を貸そう。まあ、君は何もしなくても構わない。ただ見ていればいい。誇り高きハッカーの力をね。どうやら君と一緒に戦うつもりらしい。随分と手順は狂ったが、そのデジモンは君のものだ。しっかりと指示を出してプログラムを使いこなせ。準備はいいか？
デジモンキャプチャーのスキャンを介さずにデジモンが手に入ることは稀だ。ましてやプログラムが人に懐いたりなど。なんとも奇妙な光景だ。君はハッカーの中でも相当イレギュラーな存在になるだろう。ともかく卵はかえ、この先は君次第だよ。それじゃ僕はそろそろ消えるとしよう。目つきの悪い少年。ああ、もう一人のイレギュラーの彼か。彼なら先のエリアへ向かった。そこはかつてエデンのエントランスだった古いエリアだ。創世紀の遺物、忘れ去られた過去の、その証拠に初期タイプのログアウトゾーンも残されたままだ。今はプロテクトでロックされている。